ザギとは露天風呂で魅惑の背中を披露、ロシアの真珠にコメント殺到。フィギュアスケートの金メダリストアリーナ・ザギトワさんがインスタグラムに投稿した写真が話題です。バスローブ姿で猫とされる写真に多くのコメントが寄せられ、ファンからはゆっくり休んでねとの声もありました。みんなの反応、マサルが元気か気になるけど、最後にインスタに登場したのは2023年11月みたいです。ロシア女性は若い頃は綺麗だけど、年を取ると皮膚がたるんでこわ表になるイメージがあるね。独裁者が戦争しても自給率高ければ国民の生活は余裕かも。ロシアを批判してたのに今更態度変えるの、ダブルスタンダードは本当に腹立つ。この人写真載せて何がしたいのを自慢したいのかな。ロシアは寒いから年取るとお腹が出やすいんだよ。マサルは元気かな。22歳で色っぽくて背中のほくろも魅力的。ザギトワは日本で記事になるけど人気ない。シェルバコワは記事にされず、トゥルソワは結婚で記事になった。ロシアでインスタ遮断されるんじゃなかったって。ザギトワは戦争について何も言ってないけど、反対とか反プーチンなんて言えないよね。プーチンのために戦死した兵士たちがかわいそう。ウクライナ国民の犠牲者についてだけ興味がある。昔のスキャンダルを思い出すね。マサオは元気かな。写真はどこ。日本人は白人に対して劣等感を持っているかも。マサルさん元気。ロシア人の戦争責任は普通って感じかな。写真はないの。ロシアがウクライナと戦争中だよ。マサルは元気。マサルどうしたの。彼氏が撮ったんだね。戦争中だよ。そういう場所じゃないよ。みんなの反応としては、ザギトワさんの写真に対して好意的なコメントが多い一方で、ロシアの政治状況や彼女の態度に対する批判も見られます。少数意見としては、彼女の外見や写真の意図に対する否定的な意見がありました。当チャンネルの意見として、ザギトワ選手のインスタグラム投稿は彼女の努力と美しさを称賛する多くのファンの声を反映しており、彼女が心身をリフレッシュする姿を見せることでファンとの絆を深めていると感じます。